ちょっとあの件、この件この件解決しよう。ちょっと。いや、くしゃみっていうスノーくんをちょっとね、いい子いい子しすぎて、くしゃみちゃんも言うてもさ、高校2年生よ。はるかに俺より年下の子なのに、ピエタン可愛がってくんないってね。ちょっとくしゃみちゃんに構ってあげなきゃいけない俺は。もう大変、もう大変だ俺は。本当に。もうほんと小峠しかいないわ。年上。どれ出るかなあいつ。もしもし。もしもし。俺泣いてんの。もしもし。くしゃみちゃんどうした。何怒ってんの。別に。何なんかした俺。何もしてないんじゃないの？何よお前。俺か原因。何の君に嫉妬してんの。そう。だってピエタンさ、スノー君最近可愛い可愛いって言っていやさ。言うてお前の方が可愛いって。か何があったのこのツイートは。教えて、経緯を教えて。このツイートをしたなんかね、あこの前の配信でスノー君来たの、普通に生で見てたからわかるけど、あ、はいはいはい。その後もさ、うんスノー君呼んでさ、うん。一緒に遊んだりとかしてさ、なんかスノー君がしてかみんながスノー君かわいいかわいい言うてし、ピエタンくしゃみのなるほど。くしゃみ最近構ってくれないってピエタンがくしゃみに。それもそうだけど、くしゃみ違うんだよ。君は一個やらかしてしまってるの実は。何？今日だから言うわ。じゃあ、お前は一個やってしまってんの。本当は俺とある人にものすごい多大な迷惑をかけてしまった。くしゃみは今日だから言うわ。あ、ちょっと待って。あ、やべやべ DM さらしちゃった。君1月1日誰かと電話しなかった？1月1日何便さんと電話した君？アクビンと電話した。電話したよね。俺アクビンさんと実はくしゃみちゃんと通話中にアクビンを急に入れるドッキリやろうとしてたの。俺とアクビンで。でもお前がもうかけちゃったからもうボツよその動画。ねねえやばガチだよこれ。もう何かけてんのアクビン。俺ガチだよ。ガチ4時頃に4時ちょっと前に開いたらアクビンライブしてってない？あんた出たよね。いやだからアクビンの枠に出演してる。あ、1月1日じゃねえな。あ、1 1月1日だ。そう1月1日に変わってちょっとした頃に動画みんなライブ見ててコメントしたらくしゃみちゃんとつってって言われたからだよね俺ちゃんとちゃんと俺はくしゃみとの企画も用意してたってことよ。わかるか？我慢しとけばよかったの。そうほら見て。俺配信見直しといて。ちょっと俺今読むから。僕の企画はアクビンガチで大好きな友達がいるんで、もう友達って言ってるからくしゃみのことも。
うん。本人登場ドッキリでそっちの企画が任せちゃっていいですか？マジで NG ないんで何でもしますよ。ただちょっと今喉が潰れてるんで復活したら連絡しますって言ってやっと復活してそろそろやろうかなと思ってたらくしゃみがあくびんもしもしってやるからでもあくびもオッケーっておいくしゃみ何しそうやん大丈夫かった。それ何演技でしょ君でもでしょ。なんでピエタン最近おかしいもん。おかしくないけど。なんだだってずいもん。何がおかしい違うお前が YouTube 始めっからさ俺かけずれいべさすったらものお前にだってさ忙しいかなとかさそんな簡単にさもう一枠のさ30分の雑談枠の一ネタに使うような人間じゃなくなっちゃったの君は。そんなことないもん。わかんないもん。最初だってあんまり実感ないもん。いやでしょうけどあなたはもう今そういう立場の人間なんだから俺はみんなが配信者になってくのが嫌なの。うん。嫌なのよ気使うからやっぱ同業者だったらうん。でガチ苗なのそれ。当たり前だな。じゃなきゃあんなツイートしないよ。じゃあマクミン入れようここにじゃあ。ね、ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って。じゃあ入れようあくびん。本当にいやでもあくびんさんねパソコンつけてる時しか多分ねスカイプ起動してないんだよね。わかんない。ああ出ねえわ。じゃあスノーくん入れるスノーやだ。やだ。なんだスノーくん入れようってやだ。なんでボコろうぜじゃあ俺も別にさやっぱさ昔から仲いくしゃみ派だからさ俺も悪いけどスノーの敵なんで俺もしない。うん。今配信見てたのくしゃみ。配信、なんかもうおすすめの通知で出てきたから、あ見てたなんかちょろっと見たらもうなんかみんなスノーくんどうだったとかツイートしてるから。ツイキャスで何があったの？なんでそんな怒ってんの？怒ってないんけど、なんか最近なんかいやホモかよお前。違う。なんだよ。なんかみんなに嫉妬しちゃうのこうやって。小峠にも？小峠にもって何？小峠にも嫉妬する？いや小峠は面白いからいいよまだ。小峠とじゃあ喋ればいいじゃん。小峠からかかってくんのたまに。その時取れなくて小峠ごめんねって言って。登録者何本いんのくしゃみ。1万1000。いやお前すげえよだから1万1000人の人をすごくないもんわかんないもんだってこの小峠みたいな扱えないでしょってもう普通に YouTuber さんなんだからあんたもよろしくな。でも違うの。あちょっとスノーくんから電話来たから切るわ。なんなのよあいつマジでホモかよマジで。